こんばんは。こちらは防災ワッサムです。夜の放送を始めます。住民課から狂犬病予防接種についてお知らせします。20日月曜日と21日火曜日の2日間、狂犬病の予防接種を行います。犬を飼われている方は、予防接種が義務付けられています。すでにお知らせしている日程で行いますので、必ず予防接種を受けましょう。また、新規登録や変更も合わせて受け付けますので、まだお済みでない方は必ずお手続き願います。以上で夜の放送を終わります。